AI とかね、ICT は何のために使うかという。Next, we will hear from our Director of Care Diversity Lab, Ms. ここからはですね、特定技能の訪問介護で受け入れる要件ですね。Now let us continue our next speaker. 過去2年半、特定技能介護人材で、今315名の方を日本に入国していただいて、Finally, we have pleased to welcome our special lecturer. これみんなやってますけど、すんごい難しいですから、多分皆さんやったら1回ではできないと思いますけど。Thank you very much and look forward to your continued support. Thank you so much. 一般社団法人ケアダイバーシティラボの業務案内を開始いたします。事業内容 DE&I ダイバーシティ、エクイティ&インクルージョンと外国人人材受け入れ支援を基盤としたワンストップサービスです。経営コンサルティング、制度改正対応、運営指導、対策、BCP 作成、訓練支援、ICT、AI 導入支援、生成 AI の活用、業務効率化の伴走支援、外国人人材支援、受け入れ支援、育成プログラム、多文化共生、人材定着支援、D&I 推進、高齢者雇用、研修プログラムの作成、小規模事業グループ構築支援、共通課題を特定し、連携協議会を作り、連携協定書の策定、共同事業の実施、PDCA サイクルを回る迅速な立ち上げと柔軟な運営が最大の特徴です。生成 AI 活用支援、現場の課題と AI の導入効果を総合的に検証し、生成 AI 活用塾を各地で開催予定。現場職員から経営層まで実践的なノウハウを共有します。AI 経営セミナーを全国展開し、地域ぐるみのネットワークを形成。AI は単なる省力化ではなく、働き方改革とサービスの質の両立を支える中核的な存在になります。フィリピン人材採用の優位性、高い専門性を有し、長期定着の安定性を誇る。卓越した対人支援能力を持っている。国家的な裏付けのある専門教育と温かい対人能力という3つの大きな強み。11月にはフィリピンセブ島介護人材視察ツアーも企画しています。生産性向上の伴走支援。職員が働きやすくやりがいを感じられる職場と利用者様への質の高いケアの実現を目指します。高齢者の意思に基づく成功への道のりをサポートさせていただきます。運営指導支援監査を開始、書類の整合性を図り、質の向上を達成し、運営指導での指導項目ゼロに挑戦します。いつ指導が来ても大丈夫な状態を日頃から維持することが最重要戦略になります。共生型リハビリ特化型デイサービス、65歳の壁を解消し、障害者な高齢者になっても継続利用できる安心を提供します。自重による寝たままのリハビリテーションによって転倒リスクを完全排除します。装置を不要とし、本質の業務改善を図ります。アセスメントに根拠のある個別的評価を導入。結果、継続利用による収益の安定と持続可能な事業運営を実現します。稼働率のアップ、平均介護度の向上をもって、質の高いリハビリテーションで機能改善を実現し、真の地域共生社会を作ります。これらが私ども、一般社団法人ケアダイバーシティラボの業務内容でございます。こんにちは。小間と申します。2025年度後期最新版運営指導対策というテーマでお話を進めていきたいと思います。プロフィール、書いてある通りですので、後でご覧になっておいてください。さて、このグラフ、今年の3月に厚生労働省の
全国担当者会議において公表されました直近の指導件数なんですよね。で、平成29年、6万7千。とても多かったです。その前後も、だいたい6万件近い指導が行われました。ただ、令和2年、コロナがあって激減。令和5年、コロナが5類に変わったことで、持ち直してるわけですよね。で、この会議は今年の3月ということで、令和6年度まだ終わってません。なので、5年度までとグラフです。で、前年度、令和6年は、かなりの件数が指導あったのは間違いないです。もう直感的に、体験的に。で、今年度、令和7年は、それ以上に多いですね。だから、私がお手伝いさせていただいてます、施設事業所にもかなりの指導が入っております。なので、もう体感的に、今年度は10万円超えるんじゃないかというふうに考えています。10万円。過去6万7千が多かったわけですけど、今年度10万円。何を根拠に言ってるかというと、コロナ前の指導というのは、主に1日型の指導が中心だったんですね。1日型。だいたい朝9時過ぎに来られて、夕方3時、4時にお帰りになる。1日かけてじっくり見る指導。今は半日型が中心です。だいたい1件2時間程度。役所の方は1日に2件回る。だから単純に言うと倍なるわけですけども、1日型もあります。全部が半日ではない。ですから、10万円くらいかなっていうね、想定してるわけです。いずれにしましても、コロナが3年半続きましたので、施設系でももう5年、6年来てないだとか、在宅系ではもう10年来てない。このような施設事業者様はいつ来てもおかしくないということなんですね。今そんな状態になってますということです。で、最悪のケースとして、指定取り消しとか、業務停止処分、いわゆる行政処分になるケースがあるわけですけども、一般的なイメージとすると、例えば不正請求金額が何百万、何千万っていう大きな金額だったら行政処分だよ。何万円、何十万ぐらいだったら、ごめんなさいで済む。こういったイメージってないでしょうかね。不正が大きかったら行政処分。ちっちゃかったらごめんなさい。でも、必ずしもそうじゃないのです。これはもう10年前ですけど、香川県の高松市ですよね。訪問介護。26,880円で取り消しになってるんです。2万円です。これ何やったかというと、たった5回分のサービスをやってなかった。これやったことにしちゃったんです。そうしますと、やってないサービスを嘘の提供記録を作るわけですから、当然、その担当のヘルパーさんのタイムカードと合わないわけですよね。役所の方って当然わかります。これ嘘でしょ、やってないよって言われたところで、もう作ってしまった嘘のね、書類を。嘘でしたって言えませんよね。だからやりましたと言い切ったんですよ。言い続けたんです。この態度が、やはりグレーである。黒いということで、排除の理論。これがあったわけですよね。行政は施設事業者にはクリーンであること、真っ白であることを求めます。グレーだったり黒いと排除されます。これが指定取り消し。だから金額じゃないんですよ。この嘘の書類を作る。これが悪質と判断されたら行政処分になりますよ。で、これはたまたまではないんです。同じ年、山口下関、デイサービスで7万円っていう事例がありました。これも嘘の勤務表を作って出したんですよ。でも当然おかしいの分かります。嘘であるっていうことがね、証拠を出された。それでも嘘を突き通した。この態度が悪質ということで強制処分になったわけで、指定取り消しね。ですから、金額とかもやはり問題されますけど、事業者側の態度ですよね。これが一番、問題視される。すなわち、公正の余地があるのか、それとも、もうね、もう公正の余地がないのか、で余地がないと判断されたら、もう行政処分、さよならということになるわけですよね。こういった動向もありますよ。で、今、指導は
どのような形で行われているのかということですけども、今基本的には、運営指導、その昔は自治指導って言いましたけども、各行政がそれぞれのルールでやってるのが、実態です。じゃあ各自治体が勝手にやってるかというとそうではなくて、国は一応指針として、ガイドラインとして、介護保険施設等指導指針、これを作って出してます。で、基本的には各自治体は、この介護保険施設を指導指に基づいて指導をやってますよっていう位置づけになってるわけですよね。で、じゃあ運営指導はどのぐらいの頻度で来るのかっていう部分ですけど、この指針にはこう書いてあります。許認可の有効期限内に少なくとも1回は行ってください。許認可の有効期限に少なくとも1回は行ってください。許認可は6年更新ですよね。ということは、基本的には運営指導は6年に1回というペースになるわけです。ただし、居住系、グループホーム、特定施設、施設系、老健特養、介護医療については3年に1回が望ましい。ということで、施設系は3年ごとに、在宅系は6年ごとに、これが一般的なスタンスだということになりますね。で、運営指導の内容ということで、まず事業所側が自己点検をすることということになっている。自己点検。ですから、指導の通知書があると、必ず2週間ぐらい前までに、こういう書類出してくださいという事前提出書類ってあります。で、この中に事前点検シートってあるわけですよね。で、これをまず自己点検してください。ですから、運営指導があるなしに関わらず、事業者側は定期的にこの自己点検シートを使ってチェックすることが求められているということになります。ただ今この自己点検シートはサービスごとにあるわけですけど、もう100ページ近いです。すごい分量です。チェック項目も多岐にわたります。もうこれだけで指導を受ける施設事業者が疲弊しちゃうんですよね。で、今の指導というのは、だいたい2時間程度で終わる。これ基本にしてます。ですから、国は各行政にこのような標準的な確認項目、標準的な確認文書、これを出しているわけですね。で、この標準確認項目、標準確認文書、これ何かというと、チェックリストなんです。チェックリスト。で、このチェックリストは事業者様が使うものではなくて、役所の担当者が指導に行った時に使うものになります。で、この標準確認項目、これはチェック項目。で、標準確認文書。これが、このチェック項目をどのような書類で確認するかというね、ものが定められているわけです。例えば、標準確認項目として、専門職は必要な資格を持っているか、専門職は必要な資格を持っているか、この確認書類は資格者書ということになるわけですよね。で、このようなチェックリストなどがサービスごとに定められています。で、この指導指針にはこう書いてあるんです。この標準確認項目以外は見なくていいですよ。求めない。また、標準確認部首が求めないということで、これだけ最低限やればいいと書いてあります。この標準確認項目文書は。ただ、現実的には各自治体ごとに重点項目ってあるんですね。重点項目。これは自治体ごとに今年度の指導はこういう項目を力入れましょうっていうね、定められてるんですよ。例えば、災害が多い地域は災害対策とか訓練とか BCP ちゃんとやってるかをね、やりましょうだとか。で、私最近は行政の、集団指導の担当をさせてもらうケースがとても多くなりました。各地域で。そうすると、打ち合わせの中で私の方からこういったことを伝えてくれっていうのがね、求められるんですよ。先月やったところについては BCP の研修訓練ね。これが特に特養とか施設がいわゆる防災訓練と BCP 訓練を一緒に考えてるだとか、小規模事業所については訓練のやり方が理解してないとか、なのでこれらについてを重点的に言ってほしいということをね、求められました。ということで、この自治体ごとの重点項目プラス、この標準確認項目文書であるということになるわけですよね。で、令和3年の制度改正から、電子データでの保管が認められたんです。電子データの保管。
それまでは電子データで保管していても、指導の時には紙の書類を出してくださいねっていう求めがね、多かったわけです。で、令和3年からは、電子データで保管している場合は、紙を求めてはいけないってことになってるんです。ですから、例えば記録ソフトの中に計画書、記録、いろんな日誌なんか入ってるわけで、これらは印刷がいりません。画面でチェックしてください。またいろんな書類も、例えば、全部コピーしたり、もしくは電子ファイルに転換して保管している場合は、すべて紙の印刷はいりませんので、パソコンとかタブレットで確認する。これが今の標準なのです。ですから、今私がね、お手伝いしているところは、指導通知があったら、必ず電子データのものは画面でチェックするようにさせてくださいね。ということをね、お伝えしています。これ非常に、指導の受け方としてはいいんですよ。今までですと、紙の書類があって、紙のファイルがあって、個人ファイルがあって、で、個人ファイルって何でもかんでも入ってるわけですよね。そうしますと、パラパラめくって、あの書類ありますか？これどうなってますか？あれ見せてください。担当者お聞きするとかね。あちこち飛ぶわけです。でも、パソコンの画面でチェックする場合って、他の書類を見るためには画面切り替えなきゃいけないんですよ。さらに、今、記録ソフトが発展しているので、このソフトの中で、いろんな書類、記録なんかがね、混同してるわけです。で、ソフトによって使い方違うわけですよ。そうしますと、役所の方が全てのソフトの操作に慣れてるわけじゃないです。都度、次の書類出してくださいとか、これどうなってますかね。こういったところで2時間の枠が結構それで削られてしまうんですよね。またあちこち飛ばないから、受ける側も非常に精神的にいいです。だから私的にはもう紙の書類はすべてできる限り電子データにして、指導当日はパソコンで見てもらってくださいね。っていうね、ご指導をさせていただいています。まあ、それもあって、今、私がね、お伝えしている今年度の運営指導経過のほとんどが指導なしとかね、まっさらな通知書、あっても軽微なね、例えば運営規定の、文言がね、ちょっと違うだとか、そんな程度で終わってるわけですよ。だからこの電子データというのは非常に有効ですので、これはお勧めいたします。まあ、あと記録なども確認するわけですしね。まあ、このような形が今の頻度と内容ということですね。では、運営指導ありました。あります。ということは必ず文書の書類が送られてきます。指導通知書ですよね。で、この事前通知書は、だいたい指導の一月以上前までに郵送してください。というルールになっているんです。一月以上前に郵送してください。なんで一月以上前かというと、例えば、2週間前に送られてきたら、もうその日、担当者休みかもしれないし、他の予定入ってますよね。ということは、休日出勤になったり、予定キャンセルしなきゃいけない。でも、一月以上前だったら、勤務シフトができていても、まだ対応可能ですよね。すなわち、事業所施設の勤務シフトに影響がないようにっていう配慮で、一月以上前になってるんです。ただし、例外があります。例外。それはこの下の方に書いてありますね。指導対象の施設事業所で、虐待などの疑いがある場合です。虐待などの疑いがある場合については、指導開始の時に通知する。指導開始の時に通知。朝来客、出てみた。役所の方が立っている。今から指導やりますよ。はい、通知書。いわゆる抜き打ち指導ですね。これもあるんです。ただし前提条件は、その施設事業所で虐待などの疑いがあること。これが前提になっているわけですね。そうしますと、当然皆様方は虐待など無縁なわけですから、抜き打ちなんかないと思われるわけですよね。でも実は違うんです。これは疑いでいいんです。疑いで。証拠いらないんですよ。だから役所の担当の主観で、あの施設は虐待やってそうだ、なんていうね、こじつけでできてしまう。ですからやはり各地を見ていても、この抜き打ち指導がね、やはり年に数件は行われています。だから基本的には一月以上前に通知が来るので、
多くの場合、通知が来たらさあ大変。その日を境に、風味表の努力なるわけですけども、中にはこの抜き打ちもあるということで、結果としてはできる限り書類はためない方がいいということになるわけですけど、こういったところもお気をつけください。で、当日については、まず書類は前年から直近までを1年分でいいって書いてあります。書類は1年分でいいですよ。かつ、記録の確認は原則3人以内でいいですよ。で、けど看護師については、ケアマネ1人当たり1、2名のファイルでいいですよ。すなわち直近1年分の個人ファイルをだいたい2、3人見ておしまいにしろって言ってるんです。で、これどういうことかというと、もう私自身も運営指導を前提に施設事業所にお伺いして、書類をチェックさせていただくことが当然毎月のようにあります。そうしますと、2、3人分の書類見たらわかるのですよ。2、3人の書類見たらわかるんです。何わかるかというと、もうちゃんとここやってるなと。もうね、必要な書類全部揃ってるし、記録なんかもきっちり書いてるな。ちゃんと理解されてるな。できてないと思ったら、もう見る必要ないんですよ。もうそこのパートは終わって、次のチェックポイントに移ればいいわけです。で、2、3人見てね、書類足りない。不足している。記録なども必要なことを書いてない。ボロボロっていうふうな形になったら深掘りされます。問題ありと判断されたら2年も3年も5人も10人も見られていきます。だから、この直近の1年分、かつ2、3人分というのは問題なしと判断されて、次のポイントに移るか、それとも問題ありと判断されて、深掘りされるの分岐点だということなんですよね。だからこういったところもしっかりと、ご理解いただいて、日頃から準備することが大事なんだと。で、当日のタイムライン、タイムテーブルですけど、書類なんかを確認して、記録なんかも確認されます。で、ヒアリング。実はこのヒアリングってとても大事なんです。役所の方は、口頭でいろんな質問されます。あれどうなってますか？研修やってますよね？うんぬんかできてますか？あれは全部確認作業なんです。で、このヒアリングで担当の管理者などが間違った回答をしたり、しどろモードになったり、おかしいそぶりがあったら問題あると判断してチェックされます。だからこれももう2時間程度、早い時間でポイント絞って、指導を行うテクニックなんですよ。ヒアリング。だから中にはね、なんか変な質問来た。あの担当者分かってないとかね、いう声聞くんだけど、引っ掛け問題であることもあるんです。だからこのヒアリングっていうのは非常に重要なテクニックですね。指導を行う側としては。で、最後に総評でアドバイスした。こんな感じで流れとしてね、行えるということになります。で、指導において日常的に大事なのはまず記録なのです。記録。介護という行政は記録主義なんです。介護行政は記録主義なんです。いくら口でやってます、大丈夫です、言ったって認められません。記録があって初めて OK の世界です。これを必ず肝に銘じてほしいんです。介護という行政は記録主義なんだということですね。で、次に書類の保管、いわゆる時効ですね。時効は事業者側は2年です。皆様方の時効は2年です。だから2年以内であれば、いつでも請求漏れとか再請求ができるということになります。で、行政側の時効って5年なんですよ。5年。60ヶ月です。非常に長いです。5年ってことになると、例えば、一月のミスが20万ありました。一月のミスが20万ありました。1年で240万。5年行かれたら1000万超えちゃうのですよ。施設だったら月に200万ミスがあったら5年行ったら1億円になっちゃうんです。5年。だからこういったね、条件にならないようにしていく必要があるわけですよね。で、先ほど言った通り、この電子記録、これ非常に指導のね、テクニックが有効ですので、できる限り電子データにしておくことを私はお勧めします。こういったものはね。さて、行政の担当者というのは、だいたい通常の場合、3年ごとに入れ替わるのが一般的なお役所ですよね。役所というのは一つの建物の中にだいたいね、集中してますので、
一つの部署に長い間いると癒着だとか不正が行われる可能性が高まるのです。だから、どこの役所も大体3年ごとに入れ替えますね、担当者を。そうすると、介護の場合、介護保険課だったり、長寿福祉課だったり、いろんな名称ありますけど、この介護行政を司る部署の職員の方は、だいたい3分の1ずつ入れ替わってますね。3年ごとに。そうすると、3年ごとに介護保険課に新しく配置される方が来るわけですよ。毎年毎年。例えば、今年の3月まで、公園の管理課、今年の3月までに、公園管理課いた方が4月の移動で介護保険課に移ってきました。で、この時初めて介護保険の彼女に触れました。こういったケースも多いわけですよね。で、この初めて4月に介護保険の彼女触れた方が、もう6月頃から指導に回ってるわけですよ。たった数ヶ月で。もう介護サービス、指導って言ったら、もう日によって違いますよね。今日デイサービス、明日訪問介護、次に老犬行って、グレポム行って、特養行って、あれ行って、これ行って。たった数ヶ月で、あの、全部の制度頭に入ってるんですか？指導できるんですか？疑問点がありますよね。実は、特に運営基準関連については、サービスの種類関係なくて、共通ルールになってるんです。なので、この共通のルール、これ理解すると、サービスの種類関係ないから、全部同じことでできてしまうんです。役所の方は、まずこの共通的なものから指導をね、入っていって、で、だんだん新しいものを身につけていく。このプロセスを踏むわけですよね。で、3年経ったらね、また他の部署に行ってしまう。だからこの共通ルがあるということを皆様方もご理解いただけると非常にね、わかりやすいと思います。で、一つ目が、このケアマネジメントプロセスなんです。ケアマネジメントプロセス。現場の職員は、もう日頃からこの順番にお仕事をされているはずです。サービスに関係なく。まずアセスメントですよね。アセスメント。利用者の生活状態、心身の状況、ご意見、ご希望などを確認し、分析して目標を立てるプロセスですよね。で、介護という行政、記録主義だと言いました。記録主義。アセスメントやったら必ず記録としてアセスメントシート、これがあるわけです。で、アセスメントで目標を立てたら、この目標を達成するためのプログラム、計画を作る。これがプランニング。ケアプランだったり、訪問看護計画だったり、機能訓練計画。だから、プランニングを行ったら記録として計画書、これが残るわけですよね。で、計画作ったら、ケアマネージャーだったら、担当事業所とのサービス担当者会議。一つ事業所だったら、職員との打ち合わせ会議、カンファレンス。これが行われます。で、カンファレンス、打ち合わせ会議、担当者会議、行ったら必ず記録として議事録。これが残るわけですね。で、計画を作ったら作りっぱなしはダメです。定期的に目標の達成状況などの確認が必要ですね。この作業のことをモニタリングと言います。で、モニタリングを行ったら、モニタリングシートなどが残るわけですよね。で、モニタリングの一番大きな目的は、目標の達成状況です。なので、基本的にモニタリングは、計画の短期目標の期間のたびに評価します。で、何やるかというと、目標が達成したかしないかです。で、目標が達成されたという評価になった場合は、今の計画はお役目ごめんですよね。目標が達成されたんだから、この場合またアセスメントに戻って、で、計画を作り直す。また、未達成と、目標が未達成という評価になった場合は、今の計画は目標がクリアされてないんだから、継続ということですよね。ただモニタリングの大事な役割は、達成イコール計画の作り直し。未達成イコール計画の継続というね、分担になるわけです。ただし、長期間目標が未達成、もう何年も未達成ということになった場合は、今の目標が不適切って判断になります。この場合はまた見直しということで、目標の作り直し、
アセスメントに戻る。だからこれはくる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 回ってるわけです。で、アセスメントやったらアセスメントシート、プランニングだったら計画書、カンファやったら議事録、モニタリングやったらモニタリングシート、必ず記録が同時にあるわけですよね。そうすると、運営指導のチェックポイントとして、例えば、計画書が3枚あったら、アセントシートが3枚ある。これ正しい形ですよね。アセスメントやったらアセスメントシート、計画作ったら計画書あるんだから、アセスメントシートと計画書の数は同じになるはずです。これはチェックされます。だから訪問看護計画が3枚あったら、アセスメントシートが3枚ある。これが丸ですよね。で、ダメなケース。計画3枚あるのに、アセスメントシートは最初の1枚だけ。ペケです。ポイントは数なんですよ。簡単ですよね。で、2つ目のチェックポイントが整合性です。整合性。これ上から下がまっすぐって意味なんです。最初に作られる計画、ケアプラン。で、次に、例えば訪問看護計画。で、これに基づいてサービスが提供されて、提供記録。こうなるわけですよね。そうしますと、例えば、ケアプラン、入力。訪問看護計画、入力。提供記録、入力。入力、入力、入力。まっすぐ置いてますよね。これは丸です。ダメなケース。ケアプラン、入力。訪問看護計画、入力と清掃。ケアプラン入力だけなのに、訪問看護計画、入力と清掃。清掃が増えてますよね。膨らんでます、ここで。ケアプランにないサービスをいかに計画に位置づけて提供しても認められません。請求していたら返還指導になります。途中で膨らんではいけませんということです。逆に、へこんでもいけない。へこんでもいけない。例えば、ケアプランが入浴と清掃。ケアプランが入浴と清掃。訪問看護計画、入浴だけ。清掃なくなってますよね。へこんでます。ケアプランに位置づけたサービスは必ず個別契約に含めなきゃいけないんです。だから整合性というのは途中で膨らんでもへこんでもダメですよ。まっすぐ下ろしてくださいねって意味になるわけですよね。で、3つ目、共通ルール、計画です。すべてのサービスは計画に基づいて提供されます。で、計画は作ります。作った段階では、これは原案です。計画を作った段階では原案です。で、この原案を利用者様に説明し、同意をもらいますね。で、同意をもらった段階で原案は本プランになるんです。で、看護サービスは本プランでないと提供できない。ということは、指導でチェックされるのは、その計画が本プランか否かということです。じゃあ、本プランかどうかの確認は、これは記録でされます。記録で。一昔前だったら、サイン、印鑑。今だったらサインだけとか、もしくは、支援契約に書くとかね、方法論がありますけど、この同意の記録、これが大事なんですね。だからこの同意の記録が確認できない場合は、この計画は本プランではない。本プランでないということはサービスが提供できない。できないということは請求できない。返還指導になります。またもう一つ大事なポイント。もう一つ大事なポイントは日付です。日付。すなわち、その計画の同意日がいつかってことです。同意日イコール本プランになった日、その日からでないとサービスが提供できない、加算が算定できないのです。例えば、デイサービスに個別機能訓練加算ってありますよね。で、ケアマネージャーの提供表では、個別機能訓練加算は1日から位置づけられてました。でも、個別機能訓練計画書、同意日見たら10日でした。この場合は10日からでないと加算取れないんです。それ前まで算定していたら全部返還指導になる。ですから、この計画で大事なのは、同意の記録、それと日付のずれということになります。こういったポイントというのは、これは全てのサービス共通なんですよね。だからこのようなケアマネープロセス、整合性で計画、このような基本ルールを押さえておくだけでも、
サービス関係なく、どこ行ってもチェックできるということになるわけですよね。で、この写真、これは今年の5月に、実際にデイサービスで指導がありました時の役所の通知なのです。これ実物です。これは事前通知書ですね。あなたの事業所でありますよ。運営基準と報酬の適合の確認ですよ。ついては、事前提出書類を4月末までに出してくださいね。当日は次の書類を準備してくださいね。こういった通知が基本は1月前までに来るわけです。で、これが事前提出書類ですね。自己点検シート100枚ぐらいありました。もうすごい分量なのと、やはりその書いてある項目の意味が理解されないと大変なことになりますね。間違ったことを回答してしまったら、もう本当に細かく指導されてしまいますので、こういった専門用語、理解してないとなかなかこれも書けないです。だからできれば、この自己点検シートのね、記載の段階から専門家のアドバイスもらうことをお勧めします。あと、運営規定、住設、個人情報利用の同意書、契約書の写し、職員名簿、あと職員の勤務表、勤務の状態がわかる記録、タイムカードなどね。あと、利用者数、利用者名簿、パンフレット、平面図、これらを、2週間前までに役所に提出したわけですよね。で、当日チェックされるものとして、就業規則、雇用契約書、事例、資格者証、勤務表、1年分、タイムカード、秘密保持の誓約書、暴力団排除に関する職員の誓約書、あと職員の研修記録ですよね。研修記録、あと健康診断の記録。診断日に全職員が、健康診断終わってればいいです。何かの理由で受けれない方いらっしゃいますよね。その方は後日、検診ということになると思いますが、この後日に検診した記録、必ずチェックされますので。だから漏れなく、この健康診断もしっかりとね、やって記録を残すことが大事。あとは建物は賃貸だったら賃貸契約書、持ち物だったら登記のね、謄本。あと定款、業務日誌、サービス記録、計画、こういったものね。で、業務日誌とか計画は、これは記録ソフトに入ってという形ですよね。提供記録、あと提供表、請求書、領収書。これらも提供記録などと一緒に、大体請求ソフトに入っているわけですよね。あと、法定代理料の場合の、証明書。ほとんどないと思います。ただ、この法定代理料制度、このことを理解しているかどうかというのが、口頭な質問でチェックされますので、お気をつけください。あと、感染症対策ですよね。それと、指導災害に関する BCP、研修訓練の記録、虐待防止の指針、委員会、訓練の記録。で、この BCP と虐待防止はやってないと、これは減産になってしまいますよ。あと、感染症対策、指針、委員会、訓練。こういったものの記録ですよね。あと、防災訓練の記録。あと、苦情対応の記録。マニュアルの整備。事故対応の記録。マニュアル。あと、委員会研修の記録。で、ここは地域密着型なので、運営推進会議のね、議事録、記録とともに、運営推進会議は地域に公表しなきゃいけないんです。なので、この公表の方法、これはチェックされます。ここの事業所の場合は、議事録を事業所の外に貼ったっていうやり方で取りました。クリアファイルに入れて、雨風をしのぐ形で、外に一定間貼ってましたと。で、貼った様子を写真に撮っておいたっていうやり方を取りました。あとは売積の保険証書とか、あと収支の帳簿。会計の区分ってやつです。今回、介護情報データベースとか公表システムで決算書を提出したり打ち込んだわけですよね。で、あれも特例として法人一括でもいいですよということで、法人一括やった方も多いと思いますが、ただ運営基準上は法人一括はダメなんです。必ず事業所ごとに収支をね、記録しなきゃいけない。これはチェックされます。あと請求関連の書類、あと指定のね、変更届、
あと体制届、業務管理体制の届け出等々ですね。こういった書類関係がチェックされますよ。で、5月のデイサービスの指導については、私、現場に立ち会いまして、実はやっちゃいけないんですけど、全部録音しました。で、この録音データを元に、聞かれた内容を全部一度整理整頓したのがこの内容になります。で、ポイント絞ってやってるので、番号抜けてるのはありますけどね。まず個人ファイル、何年間保管してますか？コードで確認されます。あと、雇用契約書、あと資格証ですね。こういったものが、もう現場で実物を確認される。あと、職員の名簿とか、介護職員で医療福祉士の資格を持ってない方には、介護認証基礎研修の受講ね。この受講状況の確認。あと、雇用形態が変わった方の、届け出等の確認。あと、雇用期間の内容の確認。いろんな書類関係。あと、運営規定契約書などのね、内容がチェックされたり、BCP ですね。年間スケジュールにちゃんと書いてあるかどうか。あと利用状況とか、あと研修の実施とか、外部講師を使ってるかとかね。このような形と記録。あと料金表と、身体拘束。身体拘束については、これは去年4月から在宅サービスもすべて緊急やむを得ず身体拘束の記録義務化されましたので、これの有無、もしやってたら記録、チェックされるということですよね。あと契約書のね、記載方法だとか、契約解除の場合のね、確認だとか、あと事前に出した書類の内容確認、あと請求書、領収書となってますか？パソコンの中ですよ。苦情関係の記録、あと自己記録、あと賃貸のね、部分だとか、身体拘束マニュアルがあるかどうか、あと障害を持っている方へのね、対応だとか、あと利用人数とか、特にここでは、いわゆる体験利用とか、視察に来た方の人数カウントどうなってるかとかですよね。あと防災管理責任者誰かとか、あと地域連携、あと会計収支ね。こういったものがチェックされました。一般的には会計の区分という事業所ごとに切り分けなさい。なかなかこれチェックされてないんですよ。チェックされてない理由は、ここの部分って最後の方になるんです。チェック順番は。で、多くの場合、途中でなんか問題が発覚して、途中でそこで時間取れるから、あまり会計の区分までいかないのですよ。で、今回ここの事業所は、全く問題なく、ポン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 ってね、チェック進んだので、ここまで行っちゃったんです。ということは、会計の区分はチェックされるということなんです。で、このチェックされた事業所は、問題なかったということの同義語なんですよね。チェックされなかったというところは、問題あったから、ここまでいかなかったってことです。あとコロナ関連もあったので、食器ね、おやつ食べた後、お茶のね、茶碗どうしてるかとか、こういったところもね、チェックされました。あと個人ファイル、保管状況ね、鍵のかかるロッカーに保管してるかだとか、あとさっき言った見学とか体験者の場合のね、数だとか、あと処遇改善加算が非常に厳しくチェックされます。また今年4月15日までに処遇改善計画書を役所に出したと思いますけど、あれ周知しなきゃいけないんです。周知。だからこの処遇改善計画周知の方法ね、これが確認されました。この事業所の場合は、当日、指導当日、ロッカーにマグネットで貼っておきました。いつでも見れる状態ですよって。もしくは、貼った状態を写真に撮って保管しておく。これも有効ですよね。あと、研修関係の資料などは、誰でもいつでも見る状態になっているか。で、最後に、次のね、訪問予定ですけど、ここの事業者は本当に、2時間の予定で来たんですけど、90分で終わっちゃったんですよ。全く問題なく。なので、担当の方帰るときに、次6年後なんだけど、次来ないかもしれないって言って帰られました。それほど万全です。基本的には、定期的に私行ってるところは、こんな状態で指導ほとんどないです。で、看護犬施設についても、先日指導あったんですけど、指導結果通知がまっさらだったんですね。全くなかったんです。可能です。これは。でも、指導通知が来てさあ大変っていうような形になると、当然、何らかの指導がね、される可能性高いです。まっさらな状態にするためには、
日頃から準備されて、日頃から内部再生でチェックし合っていって、かつ年に1回程度は私のような第三者にチェックさせる。こういったことをやると万全な指導ね、対応ができますので、ぜひそういったところも目指されていただきたいなと思います。で、処遇改善加算が厳しいと言いました。数年前までは処遇改善加算ってほとんどノータッチだったんです。でも今は3点要件がね、かなりチェックされるようになっています。まず、キャラパス要件1ですよね。これは、審議規定作れとか、一切ないです。これは単純に、介護職が登ることができる階段作ってください。介護職員が登る階段。例えば、初級、中級、上級。もしくは、一般、班長、主任っていうような階段作ってください。で、階段作ったら、お給の目安をね、出してください。これ目安でいいんです。最低限。だから、何等級何項目のような、きっちりとした、規定までは求めてないんです。それでいいんです。最低限ね。で、問題はここなんですよ。この内容をすべての介護職員に周知していること。例えば、今年新たに入社した職員さんが、このように周知されてますか？これ確認されて、周知の記録なかったら、加算全額返しなさいって言われても、これ対抗要件ないのですよ。これはキャラクター条件1ね。で、2、これも結構ご存知ないんです。介護職員と職務内容を踏まえて、必ず一人一人意見交換してください。で意見交換して、目標を立てて、具体的な計画作ってください。で、研修の実施とか、期間を確保していること、ということで、この個人面談の記録、これが必要なのですよ。で、それをやった上で、A か B とどっちかやってください。A というのは能力評価、B は資格取るための協力体制ですよね。多くの場合 B を取ってると思います。例えば、介護士を目指している方は、この福祉士の受験講座の費用の一部を負担するよ、だとか、試験日については高級扱いにするよ、だとか、交通費は出してあげるよ、だとか、このような援助体制ね。で、これらを定めていることです。だからこの個人面談記録と、この協力体制のね、文書、これ必ずないといけない。で、さらにそれらを、ここですね、同じく、すべての介護職に周知していること。周知しなきゃいけないんです。これをお気をつけください。また、キャラパス要件3。ここで初めて昇給の仕組み出てくるわけですよね。で、経験、勤務年数か、資格か、それとも一定の基準。人事評価システムかということですよね。で、これも周知しなきゃいけないわけです。こういったところがね、必ずチェックされていくということです。で、これは、就業規則の一例です。例えば、就業規則の手当の欄として、加算手当は、制度のルールに基づいて、個別に配分するよと。で、基準は定期的に直して、経験年数、職級、実績などを考慮して決めますよ。こういった形で、すなわち、手当は手当として処遇改善加算を支給するということが明記したということですよね。それとキャラパス要件1、階段作る、初級、中級、上級ね。あと、キャラパス要件の3、資格で昇給する仕組み、ここ取ってます。これは資格ごとに500円の手当作ったんです。回復手当500円、社会福祉手当500円、教養手当500円。そうすると、介護士持ってる方が入社したら、福祉手当が500円。この方が後々、社会福祉取ったら500円乗っかって1000円に昇給。この方さらに、教養取ったら500円乗っかって1500円に昇給。すなわち、資格を取るたびに500円昇給する仕組みを取って、キャラップス要件3をクリアしたわけです。これでいいんですよ。で、パートナーベッドの方は日給20円。こういう規定で OK なんですよね。こういったところもちゃんと書類で、整理整頓しておく。で、新しく入った方にはこれを持って説明する。で、記録を残す。これやっていかないと、やはり指導対象になってしまいます。それと、キャラップス要件の2、支援体制ですよね。資格を取るための。ここは、これは研修規定です。
これは研修規定。で、研修規定こうなってる。介護職の能力向上のために、資格取得の協力体制を構築する。受験日のシフト調整を配慮する。また、資格取得制度によって、会社が進める研修を終える。または、会社が進める資格を取った場合、経済面で支援しますよ。また、年に1回面談をしますよ。ということで、ここでクリアすることが確認されている。これは一例なので、これじゃないといけないという意味ではないです。ここはこのような形でクリアしてますという一例です。あくまでも一例ということですよね。それと、令和3年、前々回の制度改正で義務化されて、3年間の経過措置につき、令和6年から義務化された項目、これも今チェックがね、確認されていきますので、気をつけてください。感染症対策ね。これは感染症の指針を作り、委員会を設けて研修訓練やってください。で、これについては減産にはなりませんけど、やってないと運営基準違反で指導対象になります。あと BCP。これは BCP 作り、研修訓練ね。これは減産になりますよ。あと介護職員で医療福祉の資格。すなわち初日者研修とか看護師持ってない方については、勤務してから1年以内に認知症介護基礎研修の受講が義務化されたので、この受講のね、状況が確認されます。あと、虐待防止検査ということで、委員会の開催、それと研修の実施、探知を置くこと、あと指針の整備、一つ目あっての減産ですよ。あと、施設系については、令和3年に教師丸められました、航空衛生管理と栄養マネジメントね。この2つやってないと、航空は指導対象、栄養は減産対象になりますね。で、こういったところも今確実にチェックされていきますので、気をつけてください。また、コロナ特例を利用してた場合、このコロナ特例を利用した場合、この記録なども今チェックされます。例えば、人員基準満たしていない。で、これがコロナの理由とした場合、そのね、経過とか理由などが必ずチェックされますので、こういったところもお気をつけください。ということですね。で、最後に、参考として、これが最初に申し上げた標準確認項目、標準確認文書、実物です。今回デイサービスお出ししてますけど、大体読めばわかると思います。読めばわかる。で、例えば真ん中に第16条ね、ケアプランに沿ったサービス提供。で、チェックポイントがケアプランに沿ったサービス提供がされているか、確認文書がケアプランと通所看護計画。これ何かというと、これ途中で整合性、共通類と整合性。上から下まっすぐって言いましたね。ここです。ケアプランに書けた内容がちゃんと通所看護機に入っているか、膨らんでないか、へっこんでないかというところです。あと身体拘束、やってる場合のね、確認がされますよ。それと、ここですね、第99条。ケアプラン、通所看護計画、アセイメントシート、モニタリングシート。これも途中で共通といったケアマネプロセスのことです。アセスメント、プランニング、カンファレンス、モニタリング、見直しに、こういうところがチェックされるということです。もう全サービス共通なんですよね。あと職員については、管理者の兼務状態の確認。で、管理者は必ずタイムカード等が必要です。例えば会社の社長さんが管理者になっているケース、小規模の場合多いですね。会社の社長が、代表が管理者となっているケース。一般的には、社長さんっていうのはタイムカードなんて押してません。でも、人員基準上、配置された場合は、社長さんでも役員の方でもタイムカードが必要なのです。もしタイムカードがなかった場合は、勤務状態が確認できないということで、管理者不在という指導になりますので、気をつけてくださいね。あとは、この緊急の対応の運営規定とかね、チェックされますし、ここです。このチェックシートは読んで意味わからないと全然理解できないわけですけど、ここですね。上から3つの丸。性的言動、優越的な背景を関係とした、就業環境が害することの防止に向けた
放置の明確な措置を講じているか、講じてますか？これ何ですか？これはハラスメント対策なんです。ハラスメント対策。で、介護事業の場合は、令和3年4月から義務化になってるんです。ハラスメント対策が。だから、ハラスメントの研修をちゃんとやってるかということと、就業環境の指針を設けているか、このあたりがチェックされます。全サービスね。あと BCP、研修訓練。それと、非常災害対策ね。これは BCP の訓練と避難訓練別物だよということですね。あと感染症として委員会。指針、研修訓練、記録、チェックされますね。それと、ここですよね。虐待防止。これもチェックされますよ。ということで、これ、すべてのサービス、この標準確認項目文書が設定されています。これ一般、皆様方も普通に手に入ります。じゃあこれどうやって手に入れるかというと、Yahoo とか Google の検索サイトを使って、検索ワードとして、例えば、介護保険、標準確認項目、このようなキーワードで誰でも手に入ります。ただ、年度に注意してください。年度に。だいたい3年ごとに見直されてますので、今回だと2024年の版ですね。これは最新版ですので、これを手に入れて、定期的に職員の方と共有し、読み合わせをして、この標準確認部署は最低限の書類なので、全部これがね、あることを確認しておく。これ定期的にやってください。で、あとは年に1回でもいいから、第三者のチェックを入ることで、だいたい万全になります。あと注意点は、この標準確認項目、これですね。これは、運営基準、人員基準、設備基準に関するものだけです。言い方変えますと、この標準確認項目文書には一つも介護報酬入ってません。すなわち、介護報酬、加算減算は共通項目ないんですよ。一つ一つバラバラです。だから、これとは別に介護報酬のね、算定要件が確認されますよということになります。ですから、今非常に指導が多いし、事前提処理を含めると、もう非常にボリュームが多いチェックされます。2時間になったから楽じゃない。逆に大変になってるんです。そういうところを踏まえまして、日頃からしっかり準備いただいて、で指導が入っても、まっさらな指導結果通知が来るような体制をぜひ構築いただければな、ということですね。それでは本日は今年度の後半ということで、ここの前半の事例を含めた最新の情報を皆様方にお伝えいたしました。これからもよろしくお願いいたします。長時間ご清聴ありがとうございました。